夏目三久アナが日テレを退社した理由、あの流出写真が原因か？スキャンダル写真騒動を乗り越えた夏目アナウンサー、2015年9月のことです。4日発売の写真誌、フライデーが、人気女子アナの不倫ハメ撮り写真を衝撃掲載した。女子アナのスキャンダル写真が写真誌に流出した例では、当時日本テレビの人気アナで現在タレントの夏目三久31歳の例がある。夏目アナに思い出したくもないコンドーム写真流出スキャンダルがあったのは2009年のことだった。2007年に日テレに入社した当時、昼の人気情報バラエティ番組、思いっきりいい。テレビのアシスタントぶりが評価され、わずか2年にして後継番組の思いっきりドンの司会に大抜擢された。これから日テレの看板女子アナとして飛躍すると見られていたタイミングで、写真誌フラッシュにとんでもない写真をすっぱ抜かれてしまった。相模ゴム工業のコンドームのパッケージを手に持ち、満面に笑みを浮かべる写真が掲載されたのだ。この時の夏目は裸だったわけでもなく、ベッドに横たわってもいなかった。だが、この頃の日テレは他局以上に、女子アナには清廉性が必要、としていたのだろう。夏目三久は、思いっきりドンを降板させられてしまった。局内に夏目の居場所はなくなり、夏目は結局退社する羽目になった。ところが、捨てる神あれば拾う神ありの例えの通り、フリーアナウンサーとして再出発。テレビ朝日系のマツコ&有吉の怒り神道に出演すると人気が急上昇。あれよあれよという間にレギュラー4本の売れっ子アナになった。年収も局アナ時代の数倍にもなったと言われている。スキャンダルの一つや二つでは潰れないのが今の時代の女子アナかもしれない。